光学系交換式。はい、ということで本日はどうやらサムヤンから今までなかったタイプのレンズが登場したみたいなので、これについてちょっと見ていこうかなと思ってるところでございます。それではよろしくお願いいたします。さてさて、そのレンズなんですが、光学系交換式レンズということなんですね。なんじゃそりゃっていう感じではあるんですけど、一体どういうものか、まずはちょっと覗いてみましょう。はい、これが今回サムヤンさんから登場したレンズでございます。名前はレマスタースリムでいいのかな。ここがスターっていうのは確かだと思うんですよ。だってスポーツスターと同じだから。とにかくこういうパンケーキレンズが登場したみたいです。そしてその特徴は、一番は何といってもこの光学系交換式というものなんですよ。なんとこの部分がボコッと取れてしまって、32mm、28mm、そして 21mm という広角から準広角がラインナップされるみたいです。多分いずれ 50mm なども登場するんじゃないかなとは思うんですが、しかもこのいずれの広角系もフルサイズ対応になっているということなんですよ。こういったチャレンジングな今までになかったタイプのレンズが登場してくれたというわけです。ただし現時点ではプレオーダーイズオンリーアベラボーインコリアと書いてありますが、韓国でのみ予約可能ということです。いずれは海外とか日本でも出回ってくる可能性ってありますが、まだすぐには手に入らないかなと思います。まあ、いろんな手を使えば輸入することってできるとは思うんですけど、そうなってくるといろいろね高くなってしまうので、ちょっと待った方がいいかなと個人的には思っております。さてさて、このレンズなんですが、その特徴としてなんと約 80g しかありません。そして今まで確かにサムヤンの小型軽量レンズって出ていましたけれども、それよりもサイズがさらに半分ぐらいになっちゃってる、非常に小さいのにフルサイズ対応という特徴が出ております。写りに関してはどっちかっていうとシャープさよりも味を求めたようなタイプになってるみたいですね。ピント面に関しても柔らかい感じの描写になっておりますし、その一方でこのボケが非常に綺麗だという特徴はあるみたいなんですが、どっちかっていうとオールドレンズライクな写りを見せてくれるんじゃないかなと思っております。詳しいスペックについてはもうこちらに載っているんですが、まずはこの RSAF モジュール FE というものがありまして、それに対応した RS レンズが用意されるということですね。まずはこのモジュールについてなんですが、フィルター径は 49mm で統一されております。また最大径 63mm と非常にコンパクトなレンズですね。こっちのモジュールに関しても 60g 満たない非常に軽量なもので、モータータイプは STM ということです。またマウントは現時点ではソニー E マウント用のみとなっております。一方でこの RS レンズの方にも最後に FE とついていますが、これは今後どうなるのかなと一つ注目しているところなんですけど、このモジュールがですね、例えばニコン Z とかキヤノン RF 用に登場したとします。その時にこの RS レンズも果たして使い回せるのかどうか、もし使い回せるのであれば非常にユーザーフレンドリーなシステムにはなるなと思っているんですが、一体どうなることでしょうか。ここの電子接点が4つほどあるんですけど、これが若干気がかりなポイントですね。ちなみにそれぞれ光学系については 21mm は F3.5、 28mm は F3.5、 そして 32mm は F2.8 となっております。先ほどオールドレンズライクと言いましたが、最短撮影距離はどれも割と近いところまでピントが合うようで、特に 21mm なんていうのはマニュアルフォーカス時ほぼクォーターマクロぐらいになるみたいですね。どうしても昔のレンズってちょっと寄れないものが多かったんですが、これは寄れるオールドレンズという感覚でしょうか。またレンズ構成はそれぞれ6x6mm or 6x7mm という状態なんですけど、 ED レンズとかあるいは広屈折率レンズ、そして PMO っていうのはこれは非球面レンズとなっているようです。少なくそして小さい径のレンズでも
効果的に補正して、そしてある程度フルサイズの周辺まで使えるような、そういう工夫がされているということです。ただしその描写に関しては割とソフトなものという感じですね。作りはどんな感じになってるんだろうか。接点は最初からモジュールの方に用意されてるみたいですね。これ極端なことを言えばさ、中のレンズがなくてもモーター自体は動くんじゃないかな。そういうことができれば、例えばちょこちょこっと改造することで AF テレコンみたいな働きもできるかもしれませんが、一方でこっちに4つの電子接点がありますからね、これ繋がってないとエラーが出たりするのかもしれないです。場合によってはいろんなユーザー側での楽しみ方もあるかなと思うんですけど、いやこれちょっと一回どんな感じになるのか見てみたいね。とにかくね、ちなみにオートフォーカスに関してはここの中の筒が全部動くことによってピント位置が変化するというタイプになっているようです。ハングルだからさ、正直なんて書いてあるのか全くわかんないんですけど、とにかく今までになかった新しいタイプのレンズであるというところは確かです。はい。そしてお値段については292,600ウォンということなんですけど、これ日本円に直すときにはだいたい10分の1ぐらいでいいので、モジュールと 32mmF2.8 のセットでおおよそ3万円ぐらいと思っておけばいいでしょう。とりあえず現時点で予約できるのはこれみたいなんですが、いずれ 21mm とか例えば 28mm のようなモジュールも予約できるようになってくるんじゃないかなと思います。そして現時点では韓国でのみの取り扱いになっているんですけど、先ほども申し上げました通り、いずれは国内の代理店とかでも取り扱いが開始されると思いますので、そうなったら例えばセットとかそういうタイプのものも出てくるかもしれません。はい、ということでこの度サムヤンから光学系交換式という新しい考え方のレンズが登場しているわけですね。現時点ではまだ国内の方では出回る形ではないのかな。いずれ健康とキナーさんなどの代理店から発表発売される形にはなってくると思うんですけれども、とにかく今までになかったタイプのレンズが登場したわけです。ただし個人的には正直それってどれぐらいメリットがあるのかなとは思っておりまして、確かにレンズの部分は非常に小さくすることができるかもしれません。でもちょっとかなり小さいんで気を使わないといけないですよね。例えば外でその光学系を交換するときにちっちゃいから落としてなくしてしまうという危険性もありますし、そういったあたりからちょっと埃が入ってしまってっていうこともありますんで、果たしてその光学系交換式のメリットってどれぐらいあるのかなと、大きく小スペース化はできるかもしれませんけれども、ちょっと専用ケースなどがないと取り扱うのが怖いなというところはあります。またコスト的にどれぐらいダウンさせることができるのかというのも、今回はパンケーキレンズという元がそんなに高くないレンズではあるんですね。おそらくサムヤンとしては実験的に導入するためにこのタイプにしたんだと思うんですけれども、正直大幅なコストダウンにはつながってないんじゃないかなというところです。現時点では正直この光学系交換式にどれぐらいメリットがあるのかなと疑問視せざるを得ないところもあるわけなんですけど、ただしこれがですね、例えばソニー E マウント用以外にニコン Z とかキャノン RF とかこういうタイプのものが登場してくれると、外側の部分を買い替えるだけで中の光学系って使い回すことができるわけじゃないですか。つまりソニー E にもニコン Z にも光学系の部分は共通で、側を変えるだけで対応できるようになってきますので、個人的にはその点って非常にありがたいんですよ。そもそも結構マウント変わりますし、さらには現時点でソニーもニコンも使ってる、いくつかのミラーレスを使ってるという状態なので、本当はねメーカー側の方でマウント共通規格を用意してくれればいいんですけど、現時点では残念ながらそういう形になっていないので、ユーザー側で何とかするしかないんですよ。ところが今まではレンズを変えるときにどうしてもこのメーカーから別のメーカーへって行くときに、たとえ同じレンズでもマウントを変更するために一旦手放してもう一回買い直すとか
あるいはよっぽどいいものであれば両方買うみたいな必要があったわけですね。それって結構ユーザーには負担が大きかったです。ところがこの光学系交換式というタイプになれば、光学系の部分は買わなくても側さえそれぞれのマウント用に持っておけばすぐに対応できるということなので、そうなってくればメリットっていうのが出てくるんじゃないかなと思っております。だからサムヤンさんにはこれからですね、まずは手始めにニコン Z あたり、ゆくゆくは他のマウントをどんどん充実させていくという形になれば、このレンズのメリットっていうのが出てくるんじゃないかなと個人的には思ってるところでございます。感覚的にはそうですね、一昔前のタムロンさんのアダプトールみたいな、そういうやつですよ。はい、それでは本日は動画をこれぐらいで終わります。ここまでご視聴くださった方ありがとうございました。失礼します。さようなら。